全国の麻雀ファンの皆様、いかがお過ごしでしょうか。司会実況の大和です。この時間はフォーカス M シーズン7をお届けしてまいります。解説には阿久津翔太プロにお越しいただいております。阿久津さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、このフォーカス M とは M リーグに照準を合わせ切磋琢磨するプロ雀士たちと、この企画に賛同した、特別参加選手による真剣勝負のリーグ戦です。それでは本日の対局者を紹介してまいりましょう。まずはこの方です。藤島健次郎プロ、続きまして前原雄大プロ、続きまして斉藤豪プロ、そして最後にこの方ですね、黒沢咲プロ。はい、以上のメンバーで5回戦6回戦を戦っていただきます。対局会場の準備は整っているようです。それでは参りましょう。フォーカス M シーズン7、5回戦当杯の開始です。お願いします。お願いします。さあ、改めまして並びから見ていきたいと思います。チーチャから藤島、ナンチャに前原、シャーチャに斉藤、ヘイチャに黒沢の並び。本一局ドラは9ピンです。というわけで、阿久津さん、今日も一日よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、まずフォーカス M ね、新しいシーズン始まったばかりということなんですけれども、はい、阿久津さんはシーズン6では2位という成績で終えて、はい、そうですね、悔しいですか。悔しいですね。最終戦あの、はい、2位の澤崎さんが1位に逆転されしたということで、はい、ちょっと僕は見守ってたんですけど、うんうん、そうですね、お祈りしてたって感じ。そうですね、お祈りでしたね。さあ、そんなわけで、まあね、今季にかける意気込みもあると思うんですけれども、はいはい、今日のフォーカス M のこのメンバー4人なんですけれども、はい、どうですか、どういった印象をお持ちですか。やはり、今回黒沢さんが やっぱりこの中で一番破壊力高くて、うんうん、逆に他3社って引き出しの数とか選択肢の数が多いんで、うんうんうん、やはりそのどういうプランであの曲を進めていくか、うんうんっていうのがやっぱりいろんな技が見れると思うんで、そこを楽しみにしていきたいなと思います。なるほど、そういうのは阿久津さんも得意そうなんでね、はい、ぜひ細かく思考を解説していただければと思います。はい、はい、僕はあの黒沢さん寄りで、あの泣かないですねとかいう感じでいくと思うので、よろしくお願いします。さあ、手牌の方映っておりますのは斉藤の手牌ですね。やや苦しいか、ドラが1枚、こちら黒沢は赤が入っております。そして藤島はドラドラ、流派が統一、親番です。そして前原はペンチャン、ドラのペンチャンターツ払っていきましたね。そうですね、うん、かなりリーチを重く見た手順。うんうん、対して斉藤プロは結構手牌を柔軟にほぐしていって、はい、まあ、結構折りやすくしてるような形。なるほど。藤島プロはドラのポンとかもできたんですよ、はい、初バックで、はいはいはい、もできたんですけど、あの丁寧にいきましたね。そうですね、ただこの初はそうですね、はい、動いてきましたね。初からは仕掛けると、はい、前原も後継のリャンシャンテンですね。はい、まあ、親じゃなければドラポンからスタートもなくはなかったと思うんですけど、うん、やはりドラで、あ、親でドラポンから入っちゃうと厄介かなり絞られちゃうので、はい、そうですね、はい、ここもチーピンから打っていきましたね。そうですね、パーピンがドラ表示牌と1枚切れということで、はい、まあ、どっちにしろ次7を切るのであれば7、5って切った方がドラ統一がかなり透けないと、はい、なるほど、いうことですね。でもドラです。はい、まあ大体の人は5799ってやったらここから切るよねっていう読みが多分入ると思うんで、はいはいはい、なるほど、はい、さあ前原は前順いいシャンテになって、ここでズバッといいペーコーのチーピンを引いてリーチに行きます。待ちはサブローソーコンテですね。そうですね、これはペンチーピン払いが良かったですよね。はい、かなりもうリーチ手順だったんで、それがズバッと決まった形ですね。はい、さあ、このリーチに対して対抗できそうなのはやはり親の藤島でしょうか。ある程度ぶつけていきますか。そうですね、ピンズがやや切りやすいので、はいはい、でイーソーも、現物なので、はい、まあなんか、はい、回りながらでも戦えるような、はい、ここで出そうですね。このイーソーに声はかけましたね。さあ、藤島が声をかけて、これでいいシャンテンです。これはかなり勝負ですね、はい、シャンテンまでくれば。そうですね、
さあ、サブローソー待ち。ローソーが今斎藤の手に吸収されて、手の中には、2枚場に2枚切られていて、残り4枚の待ちになっています。さあ、黒沢は両者に挟まれたような形ですね。そうですね。一応まだ戦えなくはないんですけど、ちょっといろいろ通らないと厳しいですね。そうですね、はい、斎藤は丁寧に降りていきたいところ。そうですね。そう、ここはやや厳しいですね、はい、ここは藤島前原の一騎打ちになりそうか。斎藤はしっかりと現物を探していきます。さあ藤島、さあこれで天敗だ。どっちに取りましょう。現物の9ピンもありますが、9ピンは出なそうと。ここはスチーマン、ああ数万だ。さあ藤島がここは1枚勝負して上がりをもぎ取りました。初ドラドラ5800の上がりになります。さあまずこの上がりどう見ますか。いや、 やはり藤島さん、前原さんも手順が素晴らしかったですよね。結果は藤島さんが上がったんですけど、もちろん前原さんの上がりもありましたし、はいはいはい、どちらもいい手順でした。さあまずは藤島が先制の上がりになりました。本一局は連チャンになります。ドラは3走。さあハイパイは斎藤がいいですね。そうですね、いいチャンピオンでしたね、はい、黒沢も悪くない。藤島も一面つ完成、一通も見える。前原もドラを引いた、悪くない、戦えそうだ。4社ともいいですね。はい、4社とも自分が一番いいと思ってるまでありますね。そう、はい、なるほど、はい、そういう時が一番怖いですね。あ、一番怖いです。これは、はい、来たと思ってますよね、藤島さんね、はい。藤島さん数ワンから切ったんで、カンチーは残りもリーチ打ちそうですね。なるほど、これはパーピン9ピン重なった後の即リーチもあると、はい、即リーチいかないのであれば、はい、赤ウーワンがあるのと、はい、3ワン引きの両面変化があるんでパーワンから切りたいんですけど、はいはいはい、あ、これですね、はい、これもう即リーチいく構えだと思います。なるほど、ローワンも1枚切られて、チーはよく、あ、でもいかない、いかじ、もうこれはどう予想できます。まだ順目的に余裕があると見ましたね。なるほど、もうちょっと動かしたいと、はい、順目がもうちょい多分 2,3 順後ぐらいだったらリーチ打ってたと思うんですけど、うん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 、まだ9ピンを切る余裕があると4順目であれば。なるほど、はい、だったらマンズ重なりの一通を見たい。ここでマンズ切るもあります、はい、ありますね。 ありますね、はい、ドラならばと。そうですね、ここでもう一面つ作っていきたいと。さあ斎藤がローワンとチューンが入れ替わってますね。どちらも役牌イーシャンテン。さあ黒沢もやや統一点も見えてきた。ここはパーソー切り、はい、黒沢さんある程度整ってきてはいるんですけど、はい、ちょっと後手に回りそうなので、はい、ちょっと自敗を持ちつつ進めようかなっていう進行ですね。はい、なるほど。前原は6ブロックに構えています。さあ斎藤はここはもうイーシャンテン自分の道を行くでしょう。はい、チュンもシャーも1枚切れなんで出たら泣くんですけど、はいはい、できればやっぱり面前で転敗したいですよね。うん、さあこれは前原らしい仕掛けといえばらしいのではないでしょうか。トンからの仕掛け。さあしかしこの泣きで転敗が入ったのは斎藤待ちはシャーとチュンのシャンポン待ち。これ捨て牌から見てもどうですか。ローワンは統一落とし明確に見えてると思うんですけど。そうですね、うん、ただシャート中は止まらないですね、これは。そうですね。さあ、イースマ待ち、前原。イーワン現物ですね。はい。スーワンもほぼ通りそうに見える。はい。さあ、これはただ黒沢使いたいスーマンですね。単品系まで伸びていくか、一旦9ピン。うん、9ピン、チーピン、チーピンと切れるでしょうという。はいはいはい。さあ、藤島は逆にちょっと準備段階。あっと、ただこのシャーが当たりの牌になる。斎藤の上がり、リーチ、シャー、ドラ1、6400は6700の上がりになります。まあ、このシャーは当然止まらないんですけど、はい、ちょっと感触はちょっと悪いだろうなっていう感じはしますね。藤島にとってですか。はい、やっぱり例えばカンチーワン、スクリーチとかの選択もあるにはあったとか、はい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 、いろいろなんか頭の中で、あ、この選択もあったかなとか考えている途中でいきなり報酬だったんで、他の選択肢あったかなって今考えてそうですね。まあ、でもこの宝珠自体はもう仕方ないです ね。 そうですね。どの選択をしても結局宝珠になるんで、はいはいはい、お、これまたいい、これまたいいですね。こちらは2局なんちゃ斎藤の手配でドラは何です。あ、ペンちゃんから来ましたね。か
かなり問いと用を重く見てますね。おそらくイーソーと迷ったんですけど、はい、イーソーは問いといの種として残したいと。なるほど。あ、ただ形前原親番です。ダブトンのトンが統一、これはもう表示牌なので1枚目から動いていくんですかね。そうですね、ヘッドレスとはいえもう1枚しかないトンは泣きますね。なるほど。さあこのフォーカス M はエミリーグルールに乗っ取り、一発裏ドラ赤牌の入ったルールで行われております。80分プラス1局、比較的時間には余裕がある対局になりますので、オーラスまで行くかとは思われますが、どうでしょうか。さあ前原、あ、これでポンよし。そうですね、はい、十分系。さあこのトンすぐ出てくるぞ、タイミングがいい。さあこれで万全のテンパイですね。はい、文句なしですね。はい、リャンパーソーの前原ポンテンに取りました。さあ斉藤、おーおー、超勝負手、超勝負手ですね。一数ワン引いた時が難しい。まだ闇か、闇点ですね、一数ワン引きは。なるほど、はい。さあ藤島もいいですよ。そうですね、ドラ重なれば、はい、勝負手ですね。さあどうだ斉藤、ウマンつもぎっていく。黒沢も悪くない。さあこれは3色ちょっと見てますね。2万残していきます。さあどうなる。テンパイは前原リアンウーパーソー。いやこれですね、闇点だ。闇点ですね。現状はチューンの役があるので上がることができるんですが、上がりますよね。上がりますねやっぱり親がダブトン仕掛けてて、はい、もしドラが統一ならもう満貫ですからね、うんうんうん、スルーしてる余裕はないですね。ヤンワン、サンワン、ポン入りそうですね、斉藤さん。はい、トイトイにして打点アップにしそう。あーと、ただすぐ積もった。すぐ積もるなら。積もるならリーチしたかった。なるほど。積もチュンですね。こちら点数は700、1300の上がりになります。うん、これはリーチできないですね。仕方ないですね。こういうのって阿久津さん、はい、リーチしとけばよかったなって思います。あ、まあこれは今回は後悔しないですね、あんまり。 あんまりもうちょいリーチするなんか選択肢が濃厚な時だとちょっと後悔しますね。なるほど、はい、引きずるタイプですか。結構引きずっちゃいますよ僕は引きずっちゃいけないと思いながら、はい、なるほど。意外と阿久津さんは引きずるタイプだそうなんですよ、はい、僕引きずんないのかなと思ったんですけど、はい、一曲は一曲っていう風な感じに見えたんですけど。お、なんだこれ。おーおー、ダブリーチャンスだった。ダブリーチャンスでしたね。チートイツのイーシャンテン、数アンコまでありますね。はい、ありますね。さあ非常に楽しみなハイパイが続いております。トン3曲、親番は斉藤です。テン3は払うありますよ。これありますか。ありますね、ドラ表示牌なんで。ハー1からいった 1,2,3 見てますね。なるほど、はい。黒沢は当然仕掛けとかはなさそうですね。ポンとかしなそうですよね。そうですね、はい。阿久津さんはトイトイとか好きですか。トイトイはあんまり好きじゃないですね。あ、そうですか。じゃあこれだったら泣かない。泣かないですね。3層とか出ても3層泣きたくないですね僕はなるほど、はい、って言いながらポンって言っちゃう時もあるんですけど、はい、だってもう5人以上、はい、ね、ポンすればあんまりね。まあでも結構他のポン材は優秀だから、確かに3層からならみたいなところはありますね上がれそう。揺らいでますね結構揺らいでますね、はい。さあ黒沢はまあね、面前でもう一躍有名になってますから、はい、まあ動かなそうですよね、よほどのことがない限り。そうですね、動かないですね、うん。こちら藤島です。藤島さん、直瀬のシャアが統一なんですけど、はい、仕掛けは結構難しい判断ですよね、うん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 、形はまだ仕掛けるって考えると微妙、うんうんうん、もうちょい面前を見たい。なるほど、はい。さあ黒沢、藤島、直瀬のシャアが統一です。何千杯の中を残した。目一杯か、目一杯だ。イーシャンテンは前原後継です。あ、これは振り手になっているが残すか。残しますね。リャンマンにしますか。そうですね、はい。まあ親だけどもう正直折りでもいいなって思いながら打ってますね。なるほど、はい、気持ち的には。さあチートイのイーシャンテンでもある、はい。ここはただ素直にチューンですね。2枚切れ、はい。
斉藤さあ、ターツがオーバーしているかどこを払っていくのか、関連品1枚切れプラス3品も E品も全員に危険な範囲なので、はいはいはい、ちょっとそこを残すよりは、まあ、ソーズは後で払えるけど、うんうん、関連品は後で払えないので、なるほど、今払っちゃおうと、うんうんうん、さあこれでまたちょっと広がりましたね。黒沢はウーワンキルまである、ウーワンキルまであるけど、もうありますウーワン、まだか、黒沢さんですよ、うーん、まだ E ピン1枚切れだけっすもんね、まだ早いな、 もったいないですよ、うん、もう1枚ぐらい切れてればそうですか、うん、おっと前原天杯はウッパーマンのリーチになります。さあ川に7、9と並んでいますけれども、チーマンツモ切りの後の9万切りリーチどうですか。ウッパーマン結構ケアされるというか、9ピンより9万の方が安全な範囲なので、はい、単純に、まあ、9万の方が安全だから9ピンより、はいはい、安全だから残した可能性もあるので、はい、ウッパーマンはそんなにあの可能性高くは見えないです、ね、見えないですか、はい、うん、ですが残った形は、まあ、こういう連続系の形、イーペーコと、あ、チートイテンパイ、3ピン短期、ウーマン一発だ、危ない、現物もない、ウーマンだ、ここは一発の補充になる、前原の上がり、一発じゃないですね、一巡達、はい、失礼しました、面ピン赤ですね、そうですね、はい、3900の上がりになります。いやー黒沢先輩取っちゃいましたね。そうですね、ウッパーワンがやはりなさそうと読んで、はいはいはい、あの当たるならリャンワンだろうと、はいはいはい、読んでの勝負でしたね、うんうんうん、あ、ウッパーワンあるんだという感じでした。そうですね、はいはい、ちょっとね、あの7から9だと、はい、結構ウッパーワンが出てくるよりも他のやつの方が出てきやすいので、うんうんうん、ウーワン勝負になりそうですね、あれは。なりますか、はい、うん、さあ続いてトーン4局に移っております。親番は黒沢ドラーリャンピンです。さあ非常に早い展開、そうですね、サクサクと進んでおりますけれども、さあ親の黒沢です。藤島はソーズの本一か、そうですね、ただチームはもちもちですね。藤島さんとしては、はい、親の黒沢さんに少しでも圧をかけたいという気持ちもありますね。なるほど、やっぱりここで爆発されるのが一番怖いんで。怖いですね、やっぱその爆発力っていうのはもうね、はい、周知の、そうなんですよね、はい、まで自分も普通に本一で上がりまで見込める手なんで、はい、上がりも見つつ、はい、そのまあなんていうんですか、牽制もしつつという感じですね、うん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 、これはあの並び的にも黒沢の下茶に藤島座っているので、はい、割とどこからでも仕掛けて、そうですね、行くことがちょっと圧になったりするんですか。はい、あとは、はい、来季、はい、あのリーグ戦なんですけど、はい、藤島さんと黒沢さんって A1 で戦うわけじゃないですか、まあ、そうですね、そのための布石っていうのもちょっともしかしたら考えてるかもしれないですよね。なるほど、今ちょっと安い仕掛け見せといて、はい、リーグ戦では高い仕掛けやってやろうとか、はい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 、もしくはその逆とか考えてる可能性も十二分にありますね、はいはい、なるほど、まあ、ルールは違えど、ルールは違えど、はい、もう前哨戦ぐらいに思ってる可能性はありますよね。なるほど、そうですね、藤島は、宝泉 A2 リーグ、見事に昇級を決めて来季より A1 リーグで戦います。対して黒沢は現在方位決定戦、はい、はい、激闘の定かにいると、まあ、あの黒沢が優勝しちゃったら、あ、そうですね、確かに、あ、そっかそっか、その場合は決定戦で当たるかもしれないですね。そうですね、あ、はい、なるほど、うん、来年の話ですね、はい、はい、さあ前原形いいですね、はい、斉藤もイーペーコー出来合いのドラドラの勝負点、いいシャンテン、はい、そうなるとちょっと親の黒沢スピード感落ちますかね。はい、ドラの扱いに非常に困ってますね、うんうんうん、使わないと手配価値低いんですけど使いづらいと、はい、そうですね、ああすごい、これは嘘からチーしますね。しますか。しますね、絶対しますね、カウンソーチー、これは断言できます。で断言、斉藤さんはカウンソーチーします。藤島さんはカウンソーチーしますか。藤島さんの手配はしますね。じゃあみんなカウンソーが欲しいってことですね。カウンソー欲しいですね、はい、藤島さんもイーソポンもする状況ですね。もう全部泣きます。斉藤はこれ関羽措置するんですか。します。
パーピン短期にするってことですか。パーピン短期に一旦して、はい、まあ、例えばマンズのウーアンの周りとか弾けば、はいはいはい、いい街になると。なるほど、はい、勉強になりますさあリーチに行った前原が天敗です。チュンと数万のシャンポ待ち。チュンは藤島ともちもちで、数万が黒沢の手に1枚、残り山に1枚です。おそらく藤島も引かなそうなので、チュンの出上がりは厳しそう。黒沢からの数万もちょっと出にくい牌かなとなると、ぶつかりそうですね。そうですね、斉藤もそうそうは降りなそうですしね。うわーっとシャーだと思った。結構今回、はい、前原さんのリーチが、はい、あと天敗だ、天敗だ、パーピン3枚切れ、キューピンも3枚切れ、まあ、とりあえずパーピンですか。そうですね、両方切っていい街探しますね、はい、ペンチーピーリーチ考えてる、チーピンの馬強良さそうとはいえ、とはいえですよね、さすがにですね、はい、まあ、ウーワンが全然通ってないんで、うん、今回あの前原さんのリーチは8から離れて6ということで、はい、8から離れて6、うん、はい、6が絶対に関連杯の可能性がすごい高い、はい、ということで、はい、あの例えば3-4-4-5-6-6みたいな複合系にリアンワン当たるっていうのも考えましたね、斉藤さん。なるほど。で結構単純な566って相当薄いんですよ、はい、ローワンが1枚切れなんで、はい、順目的にローワン先切りしたいんですよ、はいはいはい、なのに先切りしなかったってことは今回みたいな446みたいな、はい、あ引っ張ってると、はい、形だったり差し456みたいな、なるほど、形だったりしますね。単純な566はかなり低いです。なるほど。 100% 当たり、今回は数万が当たりですけど、そこが埋まって、はい、そうですねのパターンもあるってことですね。はい、うん、いろんなパターンありますね。入り目があるんですね。はい、じゃあね、だから面白いですね。さあスーピンポンから、スーピンポンから3ピン2ピン、ただこれは待ちちょっと苦しそう。黒沢は三者に挟まれている。藤島はシャーとチュン、シャンポン待ち。さあシャーは黒沢の手に1枚あるだけですか。数万もまだある、うん、いやなんかどれもみんな待ち薄いですね。この数ピンポンの判断難しいですよね、うん、やっぱり天敗の価値満貫なんで、うん、一巡でも早く天敗する価値高いんですけど、はい、短期だから、うん、いい待ち引けたかもしれないって考えると、うん、すごい判断難しかったんですけど天敗優先した、うん、積もった。おーおーおー、しかしここは斉藤好判断、タンヤオドラさん2000、4000の上がり、相当勇気いる決断だったんですけど、はい、構想しましたね。ねえ、これは技が出ましたね。はい、ここは薄い町の勝負でしたが斉藤に軍配。さあトンバが終わりました。南入です。親番は藤島、南一局ドラはパーピンです。ハイパイはこちら、まあまあといったところでしょうか。前原もチーピンが入る、斉藤は統一がやや多い、うん、チー統一メインですね。メイン、はい、黒沢は手配ちょっと厳しい。さあ前半戦を終えて斉藤がやや一歩リードといったところでしょうか。そうですね、まあまだセーフティーラインではないんですけど、はい、まあ結構2万点離れてるんで2着と、うん、かなり有利ですね。なるほど。やっぱり斉藤とかこれぐらいのリード持つとこう曲を進めるのは上手なイメージ、はい、そうですね、うん、で今斉藤さんが何を考えてるかっていうと、はい、この親番を早く終わらせることができれば、うん、さらに有利になる理由があって、はいはいはい、藤島さんがもう2着狙いになってくれるんですよ。ああそうですね、はい、なんで2人で曲回しに行けるんで、はい、この親さえ終わればもうこっから曲の進みかなり早くなります、はい、なるほど。ただ斉藤さんの手配としては早く終わらせるよりも今回は本手が狙える手なんで、はいはいはい、あの本手を狙うんですけど、はい、もし例えば役配統一とかって早く上がりそうだったら早く上がりに行ってましたね。なるほど。単ヤオとかもしっかり、はい、なるほど、上がりの価値が大きい。なるほど。そういう一局に捉えているのであと、はい、はい、さあただチートイツイーシャンテンまで来ましたよ。そうですね、ローピンあたりはダメですか。決め打ちも全然ありますねまあ急走2枚切れなんで急走かなみたいな。なるほど。一枚切れだったらローピンありましたね。ありましたか。さあそして、斉藤以外の手配、親の藤島もあと一歩何か欲しい。
そうですね、藤島さんとしては、おお、リーチありますか、あ、ないか、地獄でもありそうですね、一旦ローピン来て、はい、そうですね、リーチかけるまで、ああ黒沢のハクがない、あ、もうこれは秒読みだけど、はい、もうちょいいい牌引けばハクと変えるんで、斉藤さんは。あ、なるほど、変わるのを祈るしかない、これは変わるのを祈る、はい、黒沢もね悪い手配じゃないので、数走はこれはつもぎり、いや、いつ出てもおかしくない、手が進んだらもう危ないですね、はい、キューピンがまず出て次が白ですね、なるほど、両目に変わる勝負手になってきた、ただ周りがリーチしただけでも白出そうですもんね、変えなきゃね、もうそうですね、これ親の現物っていうのもかなりいいですかね、もう2枚切れ十分この状況にマッチしてるんですよね、ですよね、安全牌としても使えるし、うんうんうん、他の人が持ってきたら切るし、うん、自分はリスクそんなに負いたくないし、そうですね、うんうんうん、さあ678斉藤どうだ、山にはないが白炭機チートイドラさんの天牌、いや、カウントダウンが進んでる、はい、さあ順目が進めば進むほど濃度が、さあイーシャンテンダ、ただ藤島が手が進むと白が決着の牌になるのか、斉藤町を変えるか、パーソーは今通った牌で景色も悪く、でも変えない、変えない、変えないです、これは変えない、おお、ちょっとやそっとじゃ変えられないですね、ちょっとやそっとじゃ変えられない、はい、相当手応えはあるということですね、はい、さあ藤島、赤馬もつもぎり、いいピン、E ピンは変える可能性はなくないけど、変えた、お、変えた、親の現物、うん、かつ前原さん2ピン早い、黒沢さん3ピン早い、はい、これは残り山に1枚残っています、はい、さあドラのパーピンもつもぎっていく、さあ黒沢はまず白は良かったですね、そうですね、助かりましたね、はい、馬、さあどうなるか、いや、これで前進だ、イーシャンテン、さあチュンは1枚切れ、ペイはまだ山にいますね、面前でリーチまであるか、藤島も早く転廃したい、黒沢さんチュンは2枚目なんで泣くと思うんですけど、はい、ペイも泣くか、さすがに終盤だし、泣きます、どうなんでしょうね、僕は泣かないと思いますけどね、いや、僕は泣くと思います、泣きますか、泣きますね、ペイから、あー、ただ転廃です、いや、嘘、闇点ありますね、闇点なら全員切りそうな、リャン嘘、はい、そうですね、藤島さん黒沢さん切ってて斉藤さん数走が早い、はい、うん、ただリーチするとかなり出づらくなって、はい、例えば親との親から追っかけリーチとか来た時とかに、うんうん、闇点との差がすごい出ちゃうので、うん、さっしゃ地獄短期にもう一回戻しました、ね、地獄また戻しましたね、はい、多分後悔してましたね、あの白から EP に変えた時に、あ、やっぱり白だったかもって、どうなんですかね、なんで戻しましたね、はい、さあ戻してシャアは1枚ありますね、ああ、ほら地力で引いたほらとか、はい、ちょっと出てない、ないし仕掛けを考えるまでもない、そうですね、はい、リーチじゃないですか、あ、おお、いかない、警戒してる、あ、シャアだ、ここは藤島が掴んでしまった、チートイドラさん8000点の上がり、うん、斉藤が、まあ、解説の阿久津さんの言う通り、この親を落とせば相当有利と、そうですね、はい、しかも現状2着目だった藤島からの直撃で、これは自身にとっても嬉しい上がりだったんじゃないですか、はい、最後の黒沢さんを天敗取らなかったのもすごいですよね、前原さん、はい、斉藤さんが本当に天敗していて、はい、やはりピント合ってるし、藤島さんも赤ウマン切ってたんで、はいはいはい、まあ、そこへの警戒も一番ありますし、うんうん、もう間に合ってないと、はい、さあこの我慢が生きるのか、黒沢高ハイパイだ、超いいハイパイですね、超絶ですね、来ましたね、ただ今回藤島さんはちょっとラス目になっちゃったんで、はい、安い上がりはちょっとペース掛けて1000点とかはしづらいんですよね、うん、なんでもしかしたら曲が長引く可能性もあります、でもラス目でも、はい、そんなに差はないじゃないですか、はい、だったらこう前原さんの親早く終わらせてっていうぐらい、もちろんありますね、どっちがいいですか、手配価値によりますね、もう1000点しか上がれないんだったら早く1000点上がった方がいいですし、なるほど、ちょっとでも打点上げられそうな感じの手になってきたら頑張りたいですね、かなり、これは1000点ですか、
これはまだちょっと頑張りたいけどもう1000点ですね、だいぶ、うん、6巡目ぐらいまでこの形だったらもう、そうですね、この曲はっていうぐらいな、はい、残り2曲で戦おうと。なるほど、ただ黒沢が来てますよ、相当いい。さあ前原メンツ完成して初の切り出し、斉藤は自然とタンヤをいいシャンテン仕掛けそうですよね。仕掛けますね。ウッパーワンからですら仕掛けますね。あ、そう。はい、両面からでも仕掛けます。それは残ったカンちゃんが光景に変わりやすいっていうのもあるんですか。はい、ありますし、やっぱりテンパイしてること自体が偉いので。はい、ああ、なるほど。はい、でどっちにしろ多分リーチしないんで、例えば通走とか埋まっても普通だったらリーチなんですけど、はい、展望状況的にダマにする可能性高いんで、うん、だったら泣いていいよねっていう。なるほど。はい。さあ藤島は道中赤馬を引いてやや打点アップしています。はい、なおす余計難しいですね、泣くかどうかの判断が。今のところ雀刀が他にないのでスルーできるんですけど、雀刀、はい、ができたら泣きそうですね、はい、なるほど。さあどうだ、前原親番斉藤仕掛けてきましたね、はい、すごい、言った通りバーワンからでも、バーワンから、はい、あとは老僧を仕掛けて食い伸ばすかどうかだけですね。なるほど、阿久津さんは食い伸ばしそうですね。食い伸ばしますね。はい、想図が例えば親の現物に何枚かあったら、はい、現物たくさん持っておきたいんで食い伸ばさないんですけど、うん、今回前原さんって想図全然安全じゃないんで、はい、だったら待ち良くした方がいいよねっていう判断しそうですね。黒沢すみませんね、ハイパーイーシャンテンだったんですけどね、はい、じれったい展開。さあ来るぞ、イーシャンテン来ますね、どんどん迫ってくる。ただシャアが2枚切れなんですね。そうですね、あ、これは、あ、ダメだ、タンヤオにならなくなっちゃう。これで食い伸ばしがなくなった、テンパイ。テンパイ一旦 E ピン短期とかですか。一旦ですね、リーチもありました。 E ピン短期でですか。ありますね。本当に、はい、へー、あるけど、まあしないのが相当マジョリティではありますね、はい。ああどっちも振り点、単純に今ドラドラで打点が十分っていうことと、はいはい、リーチすれば、はい、やっぱり斉藤さんはちょっと勝負しづらいんですよね、はいはいはい、っていうのもあって、はい、もうすでにもうここでリーチっていうのは選択肢としてはありました。ああいいピン、まあリーチって言ったら打たないですもんね。そうですね、どうでしょうね、1ならっていう可能性はありますけどね。 1だし子供だしみたいな、はい、あとしかし藤島リーチまで行きましたよ、結局行きましたね、はい、あーペイが深かった、はい、前原さんのペイ1枚目はもちろんスルーで、はい、しっかりリーチにこぎつけましたね。そうですね、これならいいですね、はい、このリーチに対して斉藤はどうですか、ちょっと行きやすいんですか、小型のリーチだと。この9番ぐらいは押しても全然いいけど、はい、あ、もう降りましたね、はい、ノーリスク、はい。さあトンは2枚切れ、E ピン現物、まあ、あとは前原さんの皮が結構おとなしいんで、はい、まあ、ドラを切ってるは切ってるんですけど、そうですね、まだ真ん中の牌が切れてないんで、はい、ちょっと時間かかりそうっていうのも込みで降りてる可能性ありますね、はい、ただこれシャアに手をかけた、はい、これはおそらく藤島の、いやまだ分かんない、黒沢チーソーいけるか、一旦チーソー短期、役がありません。チーソー短期、リーチもありますよ、これ。本当ですか、馬強のヨシトを見てですか。老僧3枚切れ、はい、ただ前原さんが何枚持ってるかは完全に不明、不明、はい、ゼロ枚です、ゼロ枚ひょっこりツモもあるってことですかね、はい、まあ、あとは斉藤さんも1枚使ってそうか、うん、手配から今老僧ウーソーって出てきて、そうですね、うーん、メンツで使ってるたのがほぼ確定って考えると想図4か7は持ってるんで、うん、さあこれはどうですか、イスマンのベタン、これはリーチいきますか、いきますか、うん、待ちが2種類になってリーチに、あーっと、ただリーチのタイミングで藤島のつまわり、リーズも赤ですね、千里線の上がりになります。これは嬉しいですね、2着目になったんで、はい、これは全然局消化に、はい、あの喜んで迎えると。なるほど、はい、大きい上がりです。さあ南3局に移ります。現在トップ目の親番斉藤、ドラワーペイ、こういった
ダントツ、まあ、やや抜けたトップ目の時の親っていうのは、はい、さらに素点を伸ばした方がいいとか、どうなんですか。まあ、なんか、あの、安易に高い手に報酬はしたくないんですけど、はい、伸ばせるなら伸ばしたいですね。なるほど。やっぱり特に今回は最後の親が黒沢さんということで、はい、もう何点持ってても安心できないんで、はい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 、できる限り伸ばしたい、はい。まあ、それには十分良さそうな材料は揃ってるかなって感じですか。はい、そうですね。それに対して藤島がドラ3ですね。 A ペー赤、前原もペーが1枚。ただこれペー茶でこのドラのペーだいぶ持ち続けるんで、うん、ペーが今回ない1枚しかないんで、ちょっと苦戦しそうです、はい、苦戦しそうですよね、うんうんうん、前原さんは。さあ黒沢です。イーシャンテンだけど、まあ、グケグケのイーシャンテンには取らない。はい。さあ藤島は、まあ、うまくペーをアンコにするか、ジャン島でさらにこう安全圏に行けるような上がりを取りたいですよね。そうですね、うん、万が一発上がっとくと次もあとは警戒するの黒沢さんだけになるんで。そうですね、かなり楽になりますね。なんなら斉藤も協力してくれるまでありますよね。全然ありますね、はい。さあ斉藤、ただここはじっくりと手を進めていきます。はい、斉藤さん今回は白は泣かないですね。泣かない、少なくとも今の形からは、うんうんうん。さあ一気に満、総図に染めていきますね。前原本一チート一になればかなり勝負。そうですね、桜沢さんも勝負手広がりましたね。どうしましょうか。ここはリャンマン、うん、ピンズそこまで悪くないですし、はい、やっぱりリャンカン決めれないですねさあ想像引いた、うん、斉藤です。打点の種だねなので残しましたね、チーズは。はい、リャンペイコーまである。前原はなんとかしたいがちょっと厳しいか、うん。斉藤はどうですか、降りるタイミングとかもういいかなっていうのは、はい、いつもよりちょっと早くなるんですか。まあこのルールなんで、はい、まあ、リーチが来たら降りるんですけど、はい、まだまにはまだ警戒しないですね、闇天には。おー、なるほど。いや藤島さんこの数層引くのめちゃくちゃ嬉しいですね。激嬉しいですよね。これ引けなかったら、はい、あの前原さんが総図模様だったんで、はい、もうちょっと絞って降りるまで選択肢として出てくるなっていう感じだったんですけど、はい、この数層引いたならもう勝負ですね。勝負ですね、文句なく。これどうします。シャンポン残しておきます。イーマンション牌これ難しいですよ。気持ち的にはつもぎりたい。あ、残しましたね。うん、Q1 2枚ゲー、ローは1枚ゲーということで、はいはい、マンズの上が伸びてもあまりいい待ちにならない、うん、ということで、うん、マンズ上の伸びいらないからだったらウーワン切りでいいよねっていう判断ですね、うんうんうん。わあ、狙い通り。正解、正解。いや、しかも斉藤、まあ、行かないと思いますが9走1枚今残したんですよね。はい、行かないですね。行かないですね。さあ藤島は手応えのあるリーチになっているでしょう。さあ黒沢は3番が現物、まさかのペーも来た。前原はちょっと押していけるような手組みではないんですが、どうでしょうか。うん、3ピンもチーワンもまだ切りやすい方ではあるんですけど、はい、とはいえ自身の上がりが遠すぎますね、うんうんうん。黒沢は行きたい。さあ6球走、6球走手牌の中に4枚。これチートイツで粘れる可能性が出てきましたね。ああ、なるほど。前原こういうのちょっと得意ですからね。はい、メンツテで粘るよりはチートイツになりそう。パスを切りそう。メンツテを見るなら白だけど、お、白いった。強い選択。そうですね、この白は斉藤にとっても嬉しい。そうですね、はい、やはりマンズが 5-3 という切り順なんで、はい、G1 押せるなら白 G1 切ってメンツでプラスチートイツ、うん。わあ、すげえ、素晴らしい。これはパーソーですね。はい、チートイツのイーシャンテに受けると思います。はい、パーソー切り。ただこれ次、はい、あの9層以外が重なったら9層になるんで、はい、
ちょっと危険ですね、これは。危険。結果的には。はい。ファーソーがしかも早く切られてるんで、はい、急走はかなり盲点になっちゃってるんですよね。なるほど。さあ、残り2枚。6球走。ローソーが2枚ですね。ウーワン現物。ウーワン現物。まあ、ただでも急走重なったらテンパイ、スチーソーは多分テンパイ取らないんで、どっちか切ってもテンパイは、はい、うんうん、もうテンパイ取れる道がないですね、そうなると、うんうんうん、さあどうだ、黒沢もまだ粘っていますよ。 E1、3番が3枚切れ、ここで降りるか。いや、急走に手がかかる、これは危ない。いや、やっぱり盲点になっちゃいますね、これは。そうですね、うん、ここは藤島の上がりになります。リーチドラさん8000点の上がり。いや、これはウワン切りが見事でしたね。うーん、ウワンかイーワンかの2択みたいな感じでしたけど、そうですね、見事正解しました。しっかりとキャッチしましたね。はい、やはりこういう手順でミスしないですよね。そうですね、まあ、ミスっていうかミスなんですか。まあもちろん裏目が来ることはあるんですけど、はい、なんかそういうところ間違えないなって印象がすごいありますね。うん、そうですね、間違えないから A1 なんで。はい。さあ、5回戦もオーラスに移っております。親番は黒沢、ドラはローソーです。ハイパイはこちら藤島、現在2着目の藤島です。で、前原、黒沢の差が3段上がれば前原大丈夫ですか。1300、2600届きますかね。届きますね。はい、2266差、はい、はい、届きますね。1300、2600、1200はギリギリ足りない。そうですね、着アップを目指しての進行になるでしょう。前原、藤島はトップまではちょっと厳しいので、ここはもう2着キープの上がりを目指していくか。手材料的になかなか動きづらい手配の藤島です。はい、かなり遠くにちょっと単腰がある程度。はい、さあそして斉藤もそこまでこう良くはないので、はい、かなりスリムな構えですね。そうですね、はい、となると黒沢さんが来そうですね。そうですね、かなりチャンスな気がします。いや、もうこれ黒沢だけですね、良さそうだな。そうですね、前原さんもちょっと時間かかりますね。うん、藤島としても黒沢に一発お山とか引かれたら面白くないですよね。そうですね、うん、まあ、まだ全然点差それでも近いんで、はい、まあ一応まあ許せる範囲ではあるけどもって感じですよね、はいはい、お、パーソーですか。さあ一歩前進だ、素直にイーシャンテン。はい、ここはイーシャンテン、ただ厳しいですね。できればドラ欲しいんですけど、はい、最悪ピンフテンパイでもリーチして積もって裏が乗れば逆転なんで、はいはい、まあ、ピンフつけばまだいいかなっていう感じですね、うんうん、さあ1つの変化が来た。2差しもある、2差しもある、1つというより2差しか。さあどうなる、黒沢が来てますよ。この黒沢って仕掛けないっていうイメージじゃないですか。はい、でも今3着目で絶対連チャンしたい親番っていう時のオーラス、はいはい、仕掛けるんですか。仕掛ける時ありますね。そうですよね、今回の方位決定戦見てる限り、はいはい、こういう場面で仕掛ける頻度ちょっとだけ上がりますね。上がりますよね、はい、M リーグとかでもちょっと上がりますもんね、はい、やっぱりこうみんなのためにっていうこととかっていうわけじゃないけど、やっぱり親番の大事さってことですね、はい、そうですね、うん、まあ、あとは普段のイメージを利用するっていうのももしかしたらあるかもしれないですし。黒沢が仕掛けたら高そうですもんね。高そうですね。しかも大体本当に高いんで、やっぱり何も切れないんですよね。まあまあ、まあまあ確かにそうですね、はい、これ本当に高いのって思いながら切ってると、うわ、はい、本当に高いんだみたいな。そうですよね、はい、うん、さあもう斉藤さんとしてはもうほぼ上がりがない手配なんで、はい、結構丁寧に折りつつ泣かせもしないように、うんうん、いや、もう目いっぱいか。うーん、目いっぱいだ。そうですね、チーソパーソー1枚ずつスルーしていて、はい、もう次は泣きたいですね。ただもう泣けないんですけど、はい、前原さんが使ってるので、想図だけは泣くっていう形ですね。うん、ただまあこれ面前で仕上がれば8000点
8000オールぐらいまでありそうですよね。ローソー引いて、チーマ引いて、チーピン引いて、全然ありますね。リーチツもタンヤを3色、ドラ、ドラ、赤、裏、そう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 、全然ありますね、はい。さあ斉藤は自家製のペイが統一ですが、こういうのは斉藤しっかりしてます。あ、カウントダウン、ローマン、はい、チーソー先に打ちますね。はい、決めてきましたね。チーソーパース薄いですからね、うん、もうローソーしかいらないのと、はい。さあこれでドラを引いてどうしましょう。動けるようにタンヤオですか、やっぱり1つよりは。タンヤオと3色、はい、3色、うん、これ斉藤さん、はい、E ピンとリャンピンで E ピンから切ったんですよ、はい、両方黒沢さんと藤島さんには通るんですけど、はい、前原さんには E ピンは通るけどリャンピンは当たる可能性あるんですよ、うんうん、当たる、もし例えば前原さんがリーチ切った時とかにリャンピン打ちたいんで、あ、そういうことか、打って終わらせたいんで、これリャンピンわざと残してます、うん、なるほど、はい、これなんで前原さんがテンパイした時にこれ斉藤さんがリャンピン切る可能性ありますよ。おー、もう狙って残してます。完全にえぐいですね。えぐいですよ、やってることかなり、はい、しかしそこが入った、そこが入って、タンヤオドライチ、換算ワンリーチか、リーチですね、はい。さあ藤島もテンパイ入ってますね。藤島はチートイツのチーピン短期2枚切れだけど、はい、リーチと親の現物、はい、変えるか、白3枚切れ、はい、3万すごい良さそうに見えるんですよね。数ワンが3枚ケースで、そうですね、ただ残り1枚だ、はい、藤島さんが2枚、黒沢テンパイしたい、したいですね。藤島はこのまま上がりたい、危険牌引いても変えれる、ウーソーはかなり通りそう。黒沢さんの闇点があるかどうかだけ考えてます今、はい、万が一に備え、はい、10名的にも、まあ言うてチーピン2枚切れだしということで、はい、おっと斉藤が仕掛けましたよ、はい、前原さんの積も回数を増やしました。積もってもらえばいいんで、はい、そうなんだ、すごいな、はい、こういうところ絶対に手抜かないですね。おっと、そして藤島が上がる、積もチートイ赤ですね。1600、3200の上がり、いやこれは斉藤さん藤島さんがうまかったですね。いやちょっと引き出しすごいですね、はい、2人の引き出しが見れました、はい。さあトップから斉藤です。そして2着に藤島、3着に黒沢、そして4着に前原の並びで終了しております。はい、引き続き6回戦です。